ドクター林の健康ゲラゲラクリニック。はい、皆さんこんばんは。ドクター林です。今日は12月16日ですね。もう12月も半ばを過ぎました。だんだん寒くなってきましたね。先日ですね、秋田に行ってまいりましたね。秋田はやっぱり寒かったですよ。東京ではね、東京も寒い日だったんですよ。3度ぐらいと言われてましたけどね。秋田に行ったらもう零下ですよね。でもう新幹線ってあんまり乗ったことなかったんですけどね、東北新幹線、秋田新幹線って乗りましたね。仙台までは、仙台とか盛岡まではね、あんまり太平洋側ですからね、あんまり雪もなかったですけど、そこからこう秋田に向かっていく田沢湖とかですね、ああいうとこ通っていく時にはもう一面の雪景色でしたね。もうああいうのを見ると本当にもう日本も南と北にだいぶ長い違いがあるなという感じはするんですけどね。秋田に着いていくと今度はまたそんなに雪がなくて、降ってはいましたけども雪も積もってはいなかったと。でもやっぱり外は寒かったですよ。冷夏ですからね。やっぱり東京から来る人ってのはみんなもうちょっと薄着で来てますから、ね、もう汽車降りてくるともう寒がってましたけどね。やっぱりこう気温の変化とか などがですね、やっぱり一番こうあんまり体に良くないですね。若い時はもう寒い中に急に入ってもこうなんていうか、こう自律神経が緊張するようなところありますから、それはそれでまたいいとこもあるんですけども、やっぱり年取ってからですね、こういきなり寒いとこになってたり、それからその気温の変化とかいうのは非常にね、やっぱり体に応えるし、一番風邪をひいたりする元になるんだろうなというふうに思いますけどね。やっぱり、だんだん年を取ってくると本当に、もう暖かい格好をして、もうとにかくいっぱい早く来て、外に出ないとダメですからね。痩せ我慢してその若者と同じような格好して、あまり出歩いちゃダメですからね。それだけは気をつけなきゃいけないですね。よく うがいをするとかね、手洗いをするっていうのもそれもそう大変大切なそうです。まだインフルエンザが流行ってこないから あれですけどね。もうそろそろ流行れそうなこの気候を見てますとね、そんな感じがします。江戸川区の中でもね、江戸川区葛飾区の中でもね、あんまり、出たという話がまだ聞かないですね。でもとにかく予防が一番ですから、予防注射を打つのはそれはそうですけども、やっぱりうがい手洗いをきちっとしていただきたいと思いますね。世の中はもうじきクリスマスですね。1曲目今日聞いていただきましょうね。牧原紀之でチキンライス、お聞きください。はい。そうクリスマスなんですね、イベントとしてはね。赤穂浪士の討ち入りなんてもう誰も知らないですね。まあそれでいいんですけどね。ということで毎回楽しいゲストをお招きしていろいろお話を伺うこの健康ゲラゲラクリニックですけども、今日のお客様はプロレスリングフリーダムズの吹本健二選手です。どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。吹本選手はですね、どっちかというと怪奇派レスラーですよね。あ、そうですね、はい、そうなんですよ。これね、今日はすっぴんで来てますからね。全く普通の人ですけどね、普通のおじさんって感じですけどね。普段はもう白塗りでやってますから、なおさら血が引き立つとね。いうどうしてだけそもそもとも白塗りにしたんですか。白塗りはね、東京の団体に参戦しだしてからなんで、フリーダムズに参戦しだしてからなんで、7年か8年ぐらい前から。ああ、そのくらいやってるわけですね。はい、プロレス時代に今20年目なんですけど、10年、そんなに20年目で、7年か8年ぐらい前からペイントをしだした。ああ、そうなんですか、はい。それなんで、ぶっちゃけ、フリーダムズの選手って結構キャラクターが濃い選手が多いじゃないですか、ね。でこういう、言っちゃなんですけど普通のおじさんみたいなインパクトがねあんまりなくて、とりあえず一発目でインパクトを与えないといけないなっていう。ああ、なるほど、それね、はい、白く塗ったと。はい、
ということでね、もう20年になるんですかね、プロレスラーになってから。そうですね、18の時、あ、19かの時なんで。どうしてまたプロレスラーになろうって考えたんですか。プロレスラー、まあ、あの子供の頃からね、プロレスずっと見てたんですけど、ええ、で、これは完全にこれでなろうかなと思ったのは、ウィングっていう団体が。ウィング？ウィングっていう団体が、はい、ありまして、はい、ありましたよね、はい、まあ、でそれで見てね、デスマッチやってる選手が、それは見て、デスマッチを見て、はい、見て、はい、ポーゴさんとか、うん、松永さんとか、あ、やってましたね、金村さんとか、うん、あの辺りの世代のデスマッチファイターを見て、これでやりたいと。そうですね、デスマッチやってみたいなと思って、ね、それが中小学校高学年か中学校かみたいな感じで、へ、それ生で見てね。生でも見たことありますね、はい、あの大阪、僕大阪なんで、はい、たまにしかああいう当時のインディー団体っていうのが来れなかったんですけど、まあ一応ビッグマッチみたいなのもやってたんで、はい、これでああいうデスマッチをやってみたいと思った。そうですね、はい、でテレビで見てるプロレスしたら普通のストロングスタイルのやつを見てたわけでしょ。そうですね、新日本と全日本しかテレビはやってなかったので、それを見た時はなりたいとは思わなかった、やってみたいとは思わなかった。まあそうですね、でもまあ面白いなと、プロレスっていうのは面白いなっていうのは見てたんですよね、うん、はい、で雑誌とか見始めるとああいうね、うん、FMW だったり、うん、ウィングだったりっていう、うん、テレビ中継の第一団体が、うんうん、結構、ああいうのを見て、はい、またこれ実際にやってみたいと思った。そうですね、普段と違うプロレスだなと思って惹かれていきましたね。へえ、そこはなんかその格闘技みたいなやつやってたんですか。まあ中学の時剣道をやってたぐらいで、はい、で高校の終わり頃に大阪にクリスジムっていう、おお、ありましたね、あのレスラー、今もあるの。いや今はもう潰れちゃいましたね。レスラー養成所みたいなジムがあったんで、高校生の時の終わりぐらいからそこでトレーニングしてましたね。じゃあ本当にその時はもうプロレスラーになろうと思ったってこと。そうですね、もうここにいたらプロレスラーになれるんじゃないかなと思って、はい、それでしかしそのああいうの見て、デスマッチを見て、はい、やりたいと思うと思うそうですね、 今のデスマッチやってる人間っていうのは大体そんな感じじゃないですか。昔はね、なんか会社からやらされてるみたいな、ね、もう自主的に自分からやりたいという人が多いんでしょ今。今は多いです ね、はい、でそのいや、もうデスマッチはともかくとしても、例えばその怪我をするとか、はい、なんか痛いとかさ、そういうような嫌じゃなかったの。いや、あ、まあ嫌っていうか痛い思いをするとか、そうですね、そこまであまり考えてなかったですね、どんなに痛いのかとかで、まあ、当時は今みたいに蛍光灯もなかったんじゃないかな昔は、はい、何でやってたの最初は。初め有刺鉄線とか。ああ、そうかそうか、はい、そうだよね、有刺鉄線だよね。有刺鉄線が多かったですね。で画鋲とか出てきたりとかしたんですけど、まあ、今みたいなあんな殺傷能力の高いアイテムっていうのはなかなかなかったんで、はい、すごいよね。しかし今はね、そうですね、次から次にと。あれでも自分たちで考えるでしょ。そうですね、考えたりとか、ね、ルアーのあれは僕は一応考えたんですけど、だいたい誰にでも痛みが分かりやすいかなっていう。分かりやすいよ、分かるよね、はい、釣りやった人だったらだいたいやっちゃったことがあるんでへえ、でももう毎回そうなんでしょ。毎回デスマッチ、ま、うん、たまに、まあ、うちフリーダムズっていうのはデスマッチ以外の、ね、うん、あのレスリングの選手とか、うん、もいるんで、で たまに違う試合もあるんですけど、うん、まあほとんど7割8割はデスマッチなんですね。そうですよ、うん、はい、ストアレだけどかなり血を流す方じゃないですか。そうです ね、流した方が、ね、はい、やっぱりインパクトがあるというかインパクトあるよな、はい、お客さんに支持が。確かにね、はい、だからそんだけ血を流してる人は貧血になるんじゃないかと思うんだけど。そうです ね、 ね、 ちゃんとそれに食べたりも してんの。ちゃんとね、レバーを食べたり肉もしっかり食べて野菜を食べたりとかしてるわけ。いや、帰ったらすぐビール飲みますから、ね、ビールが好きなんだよ ね。そうなんですよ、はい、ビールで血液ができちゃうんだ。もうあの日によってね、すごい血液の出血量が違うんですけど、うん、これは何なんですかね。え、
それだから血管を拡張してなきゃ血がそんなに出ないから、やっぱり酒飲んでやったほうがいいんじゃないそうです、あの血行をよくしたらよくした方がいいんじゃない、やっぱりさ、どこが一番どこ出んの、背中って額が出る、頭、そうですね、額が一番で量は出ますね、出るよね、はい、で白塗りが真っ赤になるわけじゃない、そうですね、はい、ね、目立ちますね、やっぱり、でもあんなのさ、本当に例えば、まあ、額、顔もそうだけど、背中とかなんとかいっぱい傷だらけになって、はい、ちょっと消毒するぐらいでなんとかもうそのまま、そうですね、でしょ、病院に向くわけでもないし、はいはい、でも次の日にまた同じようなことやってるわけでしょ、そうですね、何事もなかったかのようにしないと、傷が塞がってないじゃん、塞がってない時もありますね、ね、はい、でも塞がるのが早いのは事実でね、本当これ毎回デスマッチやってる選手なんか思うんだけど、はい、あ、もうとにかく傷の治りが早いことはもう間違いないと思うしさ、はい、だからそれだけ新陳代謝がいいのかもしれないし、はい、ね、うん、傷の上からなんか傷ができてるような状態ですよ ね、 だからケロイド体質の人はやっぱりこう汚くなってくるけども、はい、そうじゃない人はね、あんまりそんなに簡単に割と治りやすいよね、なるほど、ああ、でも本当にそのなんていうか、そんなに体も大きくなくて普通の人と同じような体格してて、はい、ね、プロレスラーでまあ見えないような感じなわけじゃないですか、そうですね、血を出したから初めてさ、プロレスラーその人とは違うなと思うけどさ、そうですね、ね、練習なんかどうしてちゃんとやってるんでしょ、で、体を鍛えるぐらいやってるか、今はあんまりできてないですね、ちょっと忙しいんで、はい、忙しい、そうですね、20代前半の頃はちゃんとトレーニングしてた、やってましたけど、デスマッチの練習なんかできないでしょ、あ、できないですね、そういうのは、ね、はい、すごいな、例えば何か考えるわけじゃないですか、自分でさ、新しいアイテム、新しいアイテムもさ、はい、ね、でこれでやってみようと、そうですね、もう道歩いてたらもういろいろでしょ、これはいけるんじゃないかとか、これであ、これ死んじゃいそうだなとかねえ、それ考えてそれを実際に試してみるのはもう本番の時なわけでしょ、そうですね、でまあ良かったり悪かったりっていうのがあるんで、いやだな、しかしな、まあでもね、それを 7、8年、もっと前からデスマッチやってんの、デスマッチはね、そうですね、17、8年ぐらいですね、でデビューした当時はあんまりやってなかったんですけど、なくて、はい、最初はどこでやったの、デスマッチ、デスマッチ、大阪の、あ、違う団体は、クリスジムからなんか他の団体に挙げてもらってデビューさせてもらったんですけど、まあ、クリスマサノブっていう人はもともと新日本プロレスの方なので、デスマッチとか大嫌いな感じだったんで、ね、クリスジム辞めるまではできなかったですね、ああそうなんだ、はい、辞めてから、そうですね、レスリングの基礎だけ教えてもらって、でウイングは出たの、ウイングはもうね、あ、僕は中学の時に潰れましたね、潰れた、はい、潰した、そうですね、だからウイングの選手、あ、前はウィンガーさんがうちいたんですけど、あ、はい、ウイングの選手ともほぼつながりがない状態ですね、じゃあ本当はあれなんだ、もうフリーダムズでほとんどやったって感じ、デスマッチ、そうですね、本格的なデスマッチ、まあ、海外とかも行ってたんですけど、そうだ、はい、まあ、葛西選手とかの日本のトップ選手とやるようになったのはフリーダムズになってからですね、海外ってアメリカ行ってたの、どこでやってないの、アメリカ、フリーダムズ上がる前はアメリカに行って、アメリカで、はい、アメリカでやるデスマッチってやるんだ、そうですね、もう多分ね、日本よりひどいというか、本当で過激なことやるの、医療も そこまでちゃんと、ね、保険とかないじゃないですか、だから多分日本より過酷な状況でやってると思いますね、へえ、お客さんもなんか向こうアメリカの方があれだもんね、こう、そうですね、興奮して激しそうだもん、なんか過激なお客さんが多いですね、そうか、もっと小さくないともうやっぱり納得しないところあるだろうからね、そうですね、それを見に来てんだからみたいな感じで、ね、そうで FMW が最初にあれやってさ、ああいうことやって、なんだっけ、鉄条網なんかやって、
はい、すごいなと思ったんだけど、はい、そんなもんじゃないね今はね、あのね、あ、比べたらね。すみません、はい、今は本当そうですね、フリーダムズをあんなもんじゃないもんな。そうそう、毎回結構準備するのも大変でね、稽古道とか。そうだよね、はい、しかしいろんなことあのデスマッチの選手も何人か来てもらって、はい、いろんな話聞いて試合も多分見たけどさ、はい、分かんないな、ああいうのはやってみたいという気持ちが。そうですよね、レスラーの中でも絶対嫌だっていう人が多いですもん ね、 ね、はい、分からんねまあでもデスマッチやりたいでしょ。そうですね、やりたいでしょ、これからもやりたいわけでしょ、はい、うーんまあでも本当お客さん、やっぱりお客さんを楽しませなきゃいけないからね、自分だけ小さな人出して喜んでるわけじゃないだろうからさ、そうですね、はい、お客さんそれを見てどう興奮するか、はい、ということでしょうからね、はい、いやいや、ちょっと一曲なんかリクエストお願いします。あ、私は、はい、じゃあ、メルでレッドファンクションっていう曲なんですけども、レッドフラクション、レッドフラクション、はい、はい、じゃあそれをお願いします。はい、これは、ね、入場曲なんか、これはね、自分大日本プロレスさんも、ええ、時々参戦させていただいてるんですけども。ああ今も、そうですね、今も継続的に参戦してるんですけど、沼澤選手と、沼澤さんいますね、はい、タッグを組んでいまして、ああでその時の入場テーマがこの曲なんですけど。ああそうなんだ、でその同じっていうか、そのはい、デスマッチやる選手の中で、はい、デスマッチをやる選手の中でっていう、まあその中でやっぱりこういうふうに尊敬するって言うけど、さ憧れの人とかさ、はいはい、なんかそういう選手いるの、こんなことやってみたい、こんな選手になりたいとかさ。そうですね、分かるか分からないんですけど、アメリカでネクロブッチャーっていう選手がいるんですけど。ネクロブッチャー、はい、今もうやってないのかな、うん、あ、言いたいんだけどさ、ネクロブッチャー、うん、あの大日本プロレスとかに、あ、来てたんだよ、はい、猪木さんの団体とかにも最終的に上がってたんですけどね、あのデスマッチの、うん、なんか神様みたいな人でしたね、デスマッチの神様。まあ、火災とはまた違う感じの、はい、めちゃくちゃの人でしたね。本当。はい。ああ、そういうね、まあ、そういう風になりたい。はい。そうか。日本人としてはだってもうみんなほとんど戦ったんでしょ。そうですね。大体戦いましたね。大日本さんの方も、ね、はい。みんな。じゃあもうこれから戦いたい相手ってどこにいないんだ。いやーでも。ね、やっぱ葛西選手、武田選手、あの辺りとは何回やってもね、あのいい、何だろうね、血が流せるんで、はい、何だろうね、本当にな、これでこの人とやっていっぱい血を流してみたいとかさ、はい、でいい試合したとか、分からないけどね、まあお客さんだけお客さん喜べばそれでいいんだからね。まあそうですね。ね、はい、自分で例えばあの蛍光灯とかさ画鋲とかさ、はい、なんかそういうので、はい、なんとか自分で好きだとかこういうのは好きだとかさ、こういうのは嫌だとかあるんでしょ。はい、あ、まあ僕があんま画鋲が好きじゃないんで。画鋲好きじゃないの。はい、まあ、うん、結構みんなそうなんですけど、うん、ずっと刺さったまま試合してるじゃないですか。 それが多分嫌なんだ。嫌ですね、あの、うん、蛍光灯とかだったら刺さって、うん、あの傷ができて終わりなんですけど、もう終わるまでずっと刺さってる状態なんで。蛍光灯で刺さってないの。あれ蛍光灯は頭に刺さってますよ。刺さってますね、はい、いるよね、はい、でも、もう画鋲の場合はみっちり刺さっちゃうんで、一周して刺さっちゃうんで、まあ、痛い、ね、痛い、はい、痛い、ね、痛いだろうね。で日によってなんか痛みも違ってくるんですよね、はい、その血液の量と一緒で、こんな痛かったっけとか思うんですけど。あれ画鋲は新しいやつでしょ。そうですね、新しいやつですね。キラキラ光ってるな、はい、あれやな、あれ、うーん感染症とかやっぱり
そうだよ、ね、今更言うのもおかしいけどさ今更あんなの見るのも本当にさ、だけど普通の人で人には考えられないことだね、感染しないとかさ。そうですね、一回なんかバイキン入って腫れちゃって。腫れたことある？はい、その程度まあ 2,3 日痛かったですけどね。 2,3 日かよあんまりそうだよ。でも笠井君なんかもやっぱり、ね、入院したことあるとか言ってたからな、やっぱり。そうですね、放火式炎みたいな、ね、あ、そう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 、はい、だからやっぱり本当は本当、まあ、嘘だろうって言わせはいないけど、ね、はい、嘘だって言えないけど、やっぱり本当にみんなすごいことやってるんでね。そうですね、はい、やっぱりそう、その血を 流せば流すほどやっぱりその痛みが伝わってくるし、だけどあのほらなんだっけ、包丁みたいに切ったりさ、はい、なんかそういうじゃないですか。そうです ね、 ね、画鋲ならさ、画鋲はまあ刺さった感じって、そのレフリーな、まあ、選手なんかもそうだけど、靴の底についていっぱい刺さっててさ、はい、それで踏んで歩いてもやっぱり痛いんじゃないかと思うことは分かるけど、あの釣り針も嫌だし、それからあの何ハサミだったりとかね、ハサミで本当ね、缶も半分に切ったようなさ、はい、やってんじゃない、はい、あでも嫌だなんかな。そうですね、それもなんか粗いというかね、もうギザギザになってるんで。そうなってんだろ、はい、そうですね、あのうなぎのほら竹の棒もさ、竹串、はい、あれも嫌だよね。あれね、あの刺さると折れちゃうんですよ、中でちっちゃく、はい、あれがね、あの体の中にずっと入ってて、寝てたらチクチクして、うん、へ、先っちょだけ、先っぽだけ折れちゃうんだけど、先っちょだけ、はい、折れて2ミリ3ミリぐらいのやつが抜けないんですよね、ちゃんとピンセットでやらないと。そんなことしないでしょ、ピンセット抜いたりしないでしょ。あんまりに痛いときは取ってもらいますけど、背中とかあれなんで自分で見えないんで。へえ、そう考えると本当にあんな蛍光灯とかさ、なんかかわいいもんだよなかわいいもんではないですけど蛍光灯がパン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 割れてさ、あんな、はい、かじったりなんかしてるけどさ、はい、ね、あんなのもなんか大したことなく見えちゃうもんな、やっぱりそうですね、はい、見た目が派手というかね、音もなるんで、視覚的に非常に分かりやすいんでしょうね、分かりやすいとか分かりやすいですけどね、はい、あとなんですか、どういうことなんか、でもいつもこう周りを見てなんかいいのないかなって探してるんですか。そうですね、あのホームセンターとか行ったりとかホームセンター教育探し行ってたから、はい、そうですよ、一応ね、うん、なんかそういうこと話してくる、一瞬なんか探したくなっちゃうな、こうやってそうですね、こういうの使ってやってみてくださいなんて、お客さんいないの、そんなこと言ってるの。お客さんはお客さんで、またちょっといろいろ考えてない方が多いんで、あのこれ死んじゃうだろうっていうような、なんか画鋲持ち込みとかあるんですよ、たまにあのお客さんにあの協力してもらって、でその中になんかあのカーペットを突き刺すような長いやつそんなやつが入ってて、これでやれって言われて、分かりにくいしすごい痛いでしょうっていうような、そうなんですよ、そんな客がいるんだ。そうですね、お客さんもあんまり後先考えてないんで、はい、でもどうなんだろう、選手ってそういうことやる人ってのはさ、はい、やっぱり基本的にはあの何ていうか、マゾ系なのかしらね。どうなんすかね、痛いのが嫌じゃないですよ、だって。そうですね、その性的な部分は分からないんですけどね。でもね、あのデスマッチやってる人はね、結構まともな人が多いなっていうのは、あの喋ってると、まあ葛西にしても、まあそうだね、葛西君なんかして、あの武田選手にしても、あと大日本の伊藤選手にしても、結構普通の方が多いなっていう、そのギャップがまたあるんでしょうね、はい、正確な部分で言えば。そうだよね、
でもやっぱりこう叩かれたりなんなら引っかかれたりしたら普通は痛いわけじゃないですか。そうですね。ねその時その時痛いっていう思うよりもやっぱり なんか快感だなとかさ。快感には思えないですけど。そうには思わないのかな。多分ねその痛いですけどそのお客さんがおおってなるのが多分快感なんですよね。そっちだ。はい。あそうなんですよ。なるほど。でも本当女の人たちでももういっぱいお客さんいるからね。そうですね。女性も多くなってきましたね。ね女性多いよね、はい、本当に。だから女性なんかあの見てキャーなんて普通言うかと思うけど全然言わないでさ。そうです逆になんか男の人より、ね、そう血を出たら血を見たら興奮するみたいな人多いですね。あの一番前なんかでしかもさあの蛍光灯の破片なんか飛んでくると思うけど、はい、あんまり避けたりする気配もないしね。そうですね。なんか逆に浴びたいみたいな感じになそうあの辺はお客さんの部分に関しては僕は理解できないですね。やってるやってる側ですから。なるほど、はい、でも結局お客さんの反応は結構見てるわけ。そうですね、うん、やりながらもそうですし、うん、セコンドをつきながらセコンドついて、うん、ねあの他の選手の試合見ながら、うん、こういうのがこういうところでおおってなるんだとか、でも普通のストロングスタイルでもやると思えばやれるわけでしょ、はい、まあそうですね、ね、まあ、そこまでの実力はないはずなんですけど、はい、あんまりやりたくないの。そうですね、今ほら若い選手とかが結構、うんね、僕が習ってた時のレスリングと全然違うんですよね、はい、そうかもね、はい、だから、まあ、例えばうちの杉浦っていう若い選手がいるんですけど、そいつ見てたらすげえなって思うんですよね。こんな、まあ、身体能力もあるんでしょうけど、はい、だから僕らの若い頃二十歳の時とかやってた練習と全く違うことをしてるんで。ああ練習自体が違うんだ、はい、あなるほどね。そうなんですよ。もう新日本なんか見ててももう本当に全然レスラーのあれが違うじゃん、タイプが違うじゃないですか。そうです ねもうスタイルが全く変わってきましたね昔と、はい、でもああいうことできないとダメだから、ね、はい、体が大きいだけでもダメだしね、大きくなきゃいけないと思うけども、はい、もう今もう大きい人はあんまり新日本なんか見てるとね、もう 中級ぐらいで十分なわけでさ、そうですね、飛んだり跳ねたりできればいいわけでしょ、はい、そうですね、飛んだり跳ねたり、ね、できればいいっていうか、はい、そうか、はい、うん、デスマッチね、デスマッチをどういうふうにこれからなんかもうちょっと変えてそうですね、はい、大きな怪我が、ね、事故が起こるとねやっぱりいろいろ問題が出てくるんで、うんうん、あれだけど全然あのなんていうの後楽ホールなんか何も言わないのみんな。あんな後楽ホールさん結構厳しいですけど、ね、あのまあバルコニーから飛んだりとかは禁止になったり、うん、あとはそうですね、よく会場を汚すなっていうのが多いですね。多分ね、まあ、救急車とか呼ぶようなことをされるとっていうのはありますね。それあるだろうな、やっぱりな、はい、救急車は迷惑だね、あんなのさ。そうですよね。もうアクシデントでそうなったってのはともかくね、またそうやってやってるわけだからさ。まあまあ、あ救急車もやっぱりもうギミックにするしかないよね。そうですね。昔でも折田さんとかやってましたよね。救急車呼んでよし、じゃあもう一曲、はい、お願いします。パパローチでラストリゾートという曲を。パパローチのラストリゾート、はい。ドクター林の健康ゲラゲラクリニック。今日はゲストに、プロレスリングフリーダムズの吹本健二選手をお迎えしてお話を伺ってます。どうですか今、はい、これからまだまだプロレスを続けるわけでしょうけども。そうですね、このスタイルでしかもやって、はい、そのデスマッチを極めようと考えているわけでしょうけども、はい、そうですね、はい、
将来的にはどんな感じにその、まあ、プロレスラーとしてのスタイルもそうですけれども、はい、人生設計とかいうかですよ、ね、そうですねあんまり何も考えずに、いやでも、ね、子供がね今2歳半と3ヶ月なんで、あちゃそんなにお父さん血出してる場合じゃないでしょ。そらそうですね、子供やっぱできてくるとちょっとあもうちょっと長生きしたいなって思いようになりましたね。あそうするとやっぱこんなことあんまりやらないでしょと思うってこと。まあまあいやまあ続けるのは続けるんですけど、あんまり危険なことはしないしようって。そうですね。とかあと健康面とかも気をつけたいなとは思うんですけど、なかなかね思うようにいかないなと。そりゃそうだよね。はい。子供がさだけどあとまあ2、3年してさ、はい、いろんなこと分かるようになってきて、お父さんの試合見に来てさ、はい、血流してるお父さん見たらどう思うかな。自分をやろうとは思うかしら。たまにね2歳の上の子は見に来てるんですけど、結構ね見に来てんだ。はい。で奥さんも来てんの。そうですね、はい。来て奥さんなんか何も言わないの。あのうちの、嫁はあまりデスマッチが嫌いなんで。あ嫌いか、はい、うん、プロレス自体は好きなんですけど、うん、それはそうだろうな、それはそうだね、はい、デスマッチは、うん、見ない、苦手な方なんで。 見ないわけじゃ。そうですね、見ないですね。あ見ないんだ、はい、ね、あそうだ、そういうことあるだろうな。で、親が見てさ、お父さんお母さんが見たらですよ。ああ、それはどう思いますかね、その自分の息子。それはね、白塗りにして血だらけ。多分ね、僕の子供が、まあ息子なんですけど、デスマッチやりたいって言ったらちょっと止めるでしょうね。止めるでしょ。バカなことすんなと。そうですね、親にもらった体を何やってんだって。そう言いたくないね。だいぶそういう親の気持ちが分かってきましたね。はい。でもやっぱり 極めなきゃいけないと。そうです ね、はい、でやっぱりその健康面っていうとその怪我だけじゃなくてさ、はい、やっぱりいろいろこうもうそろそろいろんな病気する年齢になってるわけだから、うん、そうですね、はい、気をつけてるわけでしょ、ね、いや気をつけようと思ってるけどですけど、はい、休肝日を作ったりとかですね、できてないですね。ビールどんくらい飲むの。ビール結構飲むんですよね。500の缶を3本とか1日。ああ1日、はい、3本、うん、まあそこらだね。ああ大丈夫ですかね、うん、レスラーって少ない方じゃないですか。レスラー、ね、まあ、レスラーにしてはそうですか ね、はい、うん、ならまだまだまだいい血を流しがされる。そうですね、はい、ありがとうございます。いやいやすごいね本当に、はい、うーん、でもまだまだプロレスラーはプロレスを続けていくわけでしょ。そうですね、あの血はともかくとしても、はい、ね、今団体のフリーダムズの方もね、あの勢いに乗ってきてますんで。そうだよね、はい、うん、選手も若い選手も増えてきたんで。そうそうそう、はい、これからどんどんね、うん、やっていこうかなと。もう完全に所属なんでしょ、フリーダムズ。あ、そうですね、はい、うん、じゃあもう団体引っ張っていかなきゃいけない立場でしょうから。そうですね、もう年齢的にもキャリア的にも上の方になってきたんで、ね、はい、うん、うん、まあ、デスマッチする人しない人がもう綺麗に分かれちゃって、分かれちゃったよね、こうやって見たらね、はい、うん、若い人なんか本当入門してきてもうデスマッチ、いや僕やりたいですからって本当に入門してくって本当にいるの。まあうちの平田っていう、ね、うん、一番若い選手はやりたいと、デスマッチがやりたくて入ってきたみたいなんですけど、そうですね、彼はね結構、まあ、で試合デスマッチ自体は悪くないんですけどね、あんまり口下手というか、コミ人とコミュニケーションが、あ、なるほど、はい、すごいおとなしい感じのうん、今度は何、あの試合はどういうスケジュールなんですか。12月の25日。あ、もう25日、後楽園ホールです、ね、あ、それが後楽園ホールですね、はい、おもうそれだけ今月は。あと他には、まあ、他団体の他団体に向けてくらいで、あと23日ですかね、あの ヤングダムズという若い選手の興行が、13ですね、うん、はい、あんまり地方に行ったりしないの興行、ね、いや行きますよ、
16日放送の日は大阪だったりとか。ああ、はい、そうなんだ。地方なんか結構どうなんだろう、お客さん入る？そうですね、広島とかすごいですね。あ、すごい入る、はい、あの向こうの、あ、なんかそんな感じするんだ、広島市はね。広島はすごいですね、はい、そうだね。あと九州とか北九州とか、あ、はい、ね、もうなんかね、あ、そういう場所をやっぱり選んでいくんだ。あとやっぱり選手がいる、選手のゆかりの地を、そうですね、はい、チケット売ってくれそうな人がいるところに行くと。まあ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 、そういうことだ。そうか、大阪はうちの団体大阪の選手が結構多いんで。多いの、あのマンモスさんとか。ああ、そうだよね、はい、うん、あとカムイ選手とかが大阪の、うん、まあ、自分も含め、うん、大阪も2ヶ月に1回ぐらいは。あ、そうなの、はい、出るんで。お客さんも血の気が多いからあれじゃないな。大阪も結構激しいです ね、はい、これだけ来ないんだ、おとなしいもんじゃないの。そんなことはないですけど、ね、多分東京のお客さんが一番コアな方が多いんだと多いんだと思うんですけど、うん、そうか。やっぱり でもやっぱり怪我はあんまり怪我したことないの、その大きな骨折とか、そういう欠場するようなあれは、あのハサミ以外はないですね。あ、はい、背中だったっけ、あれ背中ハサミ切っちゃった、ハサミ切って、ね、はい、あれくらいでもね。そうですね、そういえば意外とあんまり大した怪我もしないんだ、みんなな。そうですね、一応考えながらというか。ああ、そうか、あ、事故がないようにっていう考えながらやってるんで。うん、あのだけどほらリングの板を外してさ、あ、そうです ね落っこちるような、落とすようなさ、はい、あんなの危ないと思うけどね、あんな怪我しないのかな、あれ。あれ僕やったことないですよね、意外と、はい、結構準備と後片付けが大変で、あれはそうか、それで板がもう血だらけになっちゃってリング屋さんが怒ってくるんで、あ、はい、あ、そうですね、そういったちょっとしたアイテムを使ってた方がまだあれ簡単なんだよね。そうですね、まあ、リング屋さんっていうのも結構ね、あの破れちゃったりとか、あ、蛍光灯とかで、あ、破れちゃったりとか傷ついちゃったりするんで、うんうん、あんまり貸したくないでしょうね、うちの団体は。そうだね、はい、あれだけど蛍光灯掃除機吸っててもさ、はい、あんなゴミなんかどうすんだろうね、やっぱりすげえついてね。そうですね、で完全に多分取り切れてないでしょうし、取り切れないよ、はい、本当に。ほら、うん、家とかにもちょっと落ちてますからね、たまに破片みたいなやつが。レフリーなんて怪我しないもんなの、あんなとこにいて。どうなんすかね、レフリー、ね、分かんないですね、レフリーそうですね、レフリーの人はあまりこう邪魔にならないように動いてくれるんで。そうか、はい、そうね、試合中は僕らもあまり考えずにやってるんで。なるほどね。あ、怪我したっていう人いますね、でも。本当、はい、あ、いるんだ、なんか切っちゃったとか。あ、手袋しか多分してないんで。そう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 、はい、いやいやいや、本当になんか別にまあ見るのは楽しいと楽しくなってきてるけどさ、はい、やっぱりなんかこうついつい顔を潜めてなんか見ちゃうよね、あの。そうですね、はい、まあ、僕も見てる時はそうなりますね、はい。でも例えばやっぱり同じ選手の中でさ、はい、でこの人すげえなというのは誰、まあ、デスマッチとして、まあ、笠井選手だったりとか。笠井選手やっぱりすごいと思う、はい、武田選手だったりとか、やっぱりその辺がね、はい、武田君はすごいね、やっぱりな、すごいですね、武田君もすごいけど、うん、笠井君の試合も長いしね、もう何年も見てるからね。そうですね、ね、そうか、まあ、本当に、はい、怪我をしないようにって言われても言ってもしょうがないけど、ね、怪我をしても頑張っ、そうですね、怪我をしてももう死なないように頑張ってくださいと、はい、そうか。あとは酒も大事、まあ、500、3缶ぐらいだったらまだまだもっと飲んだらと。あ、本当ですか。そうじゃないですか、はい、まあ、それは
ね、あの家庭のあれもあるんで家計のあれもあるんで、はい、そうだね、こもりしながら見てるんで、あ、飲んでるんで、あ、そうなんだ、はい、そういう生活なので、そうですね、家ではそうですね。あとは何、ほとんど休養してんの、お家では、支援ない日は。まあそうですね、あんまりジムなんかも行かずにね、まあ、あの子供保育園に送っていったりとかへえ、はい、そうなんだ、うーん、まあね、はい普通のプロレスラーでさ、普通の、はい、普通のプロレスなんかも、まあ、好きで見ることあるんでしょ。あ、見ますね、はい、ね、例えばさ、普通のファンとしてですよ、ファンとして、はい、あ、この選手いいなとかさ、そういうのを持って見る人ないの、例えば武藤敬司かっこいいなとかさ。あ、昔はかっこいいなと思ってました、昔は、うん、今はあれな、あんまり見て、あ、試合してないと思うんですけど今あんまりあんまり他の見て、他の団体の選手なんか見ない、試合なんか見ないの。最近はそこまでこうかっこいいなというふうには見てない状況なんです。もう、まあ、同じ仲間だからねそうですね、うん、昔はその NWO の、おお、そうだよね、長野さんだったりとか、ね、武藤さんだったりとか、ああいうのかっこいいなとか思ったりはしてましたけど、あ、そうですね、あんまり、あんまり思う、あんまり思わないね、もう見ながらライバルなんだもんな、まあ、こういうのやるんだみたいな、ね、こんな技あるんだとか、そういう見方ですね、はい、ところでその得意技なんですか、得意技は。得意技は僕パッケージパイルドライバーっていう、うん、あの手足を持ってパイルドライバー、あ、パイルドライバーやってるわけ、はい、危ないじゃん、それは。そうですね、危ないですね危ないですよ、そういうのが栄えてなんか血出してなんかそれ危ないかもしれないねあ、そうですね、ちょっと頭から落とす系技が多いですね最近は。はい、でも本当レスラーって本当普通の人は考えられないような頑丈な体を持ってるというかさ、はい、ね、え、鍛えてるわけでも、まあ、鍛えてもいるんでしょうけどさ、はい、本当に普通の人は考えられないですよもう今時さ、我々じゃ我々ってことないけど、小さい頃だったら、はい、コブラツイストとかさ、はい、なんか同じがためとかさ、はい、その程度で遊んでたわけじゃないですか、ね、そんな今パルドライバーで遊ぶ人だけないでしょ。そうです ね、はい、あんな、だからやっぱりもう、ね、プロレスごっこもそんなしなくなっちゃうだろうし今の子供やってないですかね。やってないでしょ、まあ、どうしたさあ本当に、はい、あとタイトルかなんか持ってんの。今は持ってないですね。持ってないの、はい、あんまり縁がないですねそっちの方には。あ、そうなんだ、はい、でもちみちフリーダムズの中で のあれがあるわけでしょ、ベルトがあるわけでしょ。そうですね、何回か3回ぐらい挑戦してるんですけど。本当、まだ、はい、まだシングルは取ったことないんで。あ、本当ですか、はい、これはもう頑張ってまず取ってもらってね。はい。いや、でも本当に怪我もそうだし健康にも気をつけて、はい、まだ もっともっとお客さんを喜ばせて、はい、血をいっぱい流して、はい、お願いしますよ。頑張ります。はい。変わった怪我をしてもらって。そうですね。はい、我々の出番も作ってもらわないと。見てるだけじゃ、はい、お客さんと変わらないですから私も。ということで、はい、本当に、なんて言いますかね、もうやっぱり暮れなんて忙しいの。忙しくない。暮れは忙しいですね。暮れは忙しい、はい、正月も結構違うの。正月は3日からお、はい、じゃ忙しいなんですか。そうですね、忘年会もありますし。あ、忘年会もある、はい、じゃあ本当に頑張ってくださいね。はい、ありがとうございます。期待してますから、楽しみにして待って、はい、じゃあ25日は楽しみにしてますんでね、はい、ぜひよろしくお願いします、はい、ありがとうございました。ありがとうございました、まあ、本当に、皆さんもね、あの試合を見に来て後楽園ホールに25日に来ていただいてですね、
そのすごい血を流す姿を見て興奮するか分かりませんけども、プロレスラーの凄さをぜひ感じていただきたいと思います。ということで、今週も寒くなるかもしれませんからね、どうぞ皆さんゲラゲラ楽しく笑って、汗をかいて、それで、健康に過ごしていただきたいと思います。ということで、また来週お目にかかりたいと思います。それでは皆さん、さようなら。乱れた景色でも光が差し込めば違った場所になるよ、明るく変わるだろう。お医者様踊ろうよ、元気で楽しく今日も。お医者様世界中が平和に暮らせたらいいな。お医者様健康は幸せのキーワードです。お医者様世界中が笑顔で暮らせたらいいな。お医者様踊ろうよ、元気で楽しく。